い、皆さんおはようございます。今日も木更津の道の駅うまくたの里を左に出て、そのままずっとまっすぐ来てます。そしていつも分かれ道の三鷹の交差点に来てます。今回は三鷹の交差点左じゃなくて右に茂原内区方面、袖ヶ浦フォーレストレースウェイの方に向かいます。はい、目の前に見えた信号が三鷹の交差点になります。はい、ここ右牛久茂原方面です。はい、このまま409、そのまま409茂原牛久方面に向かいますので、皆さんよろしくお願いしますね。はい、ここの信号も茂原方面、牛久409号行きます。そのまま袖ヶ浦フォーレストレースウェイの近くの方まで行きますので、はい、409。そのまま行きますね。はい、目の前にミニクラフトさんが見えますね。はい、ミニクラフトさんを横目に見て、このまま409行きます。そして森のキャンプ場、あ、なんか動物がいる。森の牧場オートキャンプ場、ここも通り過ぎます。このしばらく行きますので、お、楽しい道ですけど、オートバイで来ると楽しい道ですけども、カットします。はい、ここの黄色い建物、ここが見えてきましたら、もう少し左に曲がります。カズさんはこうどこからいちゃいますね。もうしばらくしたら左に曲がりますので、はい、あそこに清次郎のマークの看板があります。これまっすぐ行くとすぐ袖ヶ浦フォーレストレースウェイに行っちゃいますので、そこ行く手前になります。ここを左に曲がります。ここもちょっと楽しい道です。この道まっすぐ抜けると、この道ずっとまっすぐ抜けて信号を左に行くと立山道姉ヶ崎袖ヶ浦インターの方に行きます。そちらから来ても大丈夫ですけども、今日は409県央道木更津東インターの方から来ることを考えてやってます。またこの道は道なりなんで、この道なりの、左側にあります古公園ニコさんに行ってみたいと思いますので、この道沿いにありますので、飛ばしますので、またよろしくお願い、飛ばしてカットしますのでよろしくお願いします。コーナーがあって楽しい道です。ここも、はい、見えてきました。ここ左側に見えますのがここへニコさん来るところです。はい、ここがそうです。駐車場はここになります。ハーレーが置いてありますね。入り口はこちらになります。店の前です。こういう感じです。こちらが北方409号線になります。
道をまっすぐ行きますと信号がありますが、それを左に行きますと姉ヶ崎袖ヶ浦インターの方に行きます。浄土さんや、ラーメン浄土さんや東京ドイツ村の方ですね。信号出て信号を左に行って交差点また右に行きますと姉ヶ崎袖ヶ浦インターの方に行きます。お店の人がオープン前なのに入ってもいいということで言われましたのでこれから入ってみます。失礼します。あ、このままでいいんですか。店内はとても綺麗です。一応A セット注文しました。 A セットが来ました。いただきます。おいしいおいしい。甘くて美味しいです。
ちそうさまでした。大変おいしくいただけました。ありがとうございます。最後にアイスコーヒーまでサービスでいただいてしまいました。本当にありがたいです。待ち時間が長いということでいただきたいんですから、勝手に自分が早く来ただけなんですけども、すごい助かりました。ありがとうございます。はい、ごちそうさまでした。ありがとうございます。ごちそうさまでした。大変おいしくいただけました。ありがとうございます。